おはようございます。ティレット申します。ドラゴンクエストモンスターバトルロードビクトリー実況プレイ始めていきたいと思います。あー頭が痛い、眠たい最悪の体調だよ。久しぶりのあまり良くない体調で収録です。なぜじゃあ収録してんのって、普通そんなに収録すんなよって思うじゃないですか。僕もそう思います。あのですね、まあ配属前研修の、時に飛んでるんです。まあ仕事的にはもう、9月ぐらいですかね。まあ、配属前研修の話してるんですけど、まあ5日間ね、まあ、朝5時に起きます。朝5時に起きます。移動にね、2時間半かかります。まあ、これはまあ部署とか行って、初めに挨拶して、その配属する部署に行って挨拶して、そこから厚生棟に行くっていう、まあ勉強するところに行くっていう話で、まあそれで、まあ最終的にまあ3時間ぐらいかかるんですね。2時間半、3時間かかります。講習を受けます。11時半に終わります。そこからまあ移動ね、また再び同じことを繰り返すので、帰るのは8時となります。8時に帰って、翌朝5時にはね、また起きることになります。翌朝5時に起きます。本日使うモンスターは、ライノ奏者サイクロン頭上丸行きましょうか。こちらですね、獣系なんですよね。この作品では全員獣系かつ、そしてですね、あ、そっち先なのね。いや、正直これね、オンラインのモンバとパイマスターの大会で見せてもらったパーティーではいいなと思ったんでね、採用しました。ね、ライノ奏者サイコロン頭上丸というね、どんな一発なの？まあ、サイコロンはわかるよ。サイコロンはまあですね、かまいたち的に絶対さ、まあ、一発屋じゃん。それはわかるんだけど、ライノソルジャーとね、ズシオマルは一体どこが一発屋なんだみたいな。そういう獣たちがね、集った結果ね、超絶火力でいざ勇敢、かまいたち3でございます。せーの。はーい、イエーイ。嘘でしょ3で出るかよ。てか、ちょ待って、アイテムもなんかすげえことになってるんだけど、見てみたらアイテムも偉いことになってる。今回ですね、私のパーティー、まあ、要するにまあ、物理のガンガン攻めるモンマスですね。はい。これやっぱモンマスっていうのはね、僕ね、まあ、耐えるモンマスももちろんありますけど、やっぱこういうのが一番いいのよ。やっぱもう火力で押していく、押し通る、いくぜー、はい、サビの意見、いい火力出んなてか、まあ、敵もこっちも脳筋みたいになってるんじゃないかよ、ね、敵もこっちも脳筋が多いんだけどさあ、ライノソルジャーことね、まあ、略してライアンです。はい、ライノソルジャー略してライアン。で、これはあまり効いてないぞの上からね、こんだけ叩き出すの頭おかしいですよ、随分。力が高すぎるでしょ。一発で相性って力がめちゃくちゃ伸びるんですよ。なんで、マスターダブルスキャンで上げてあるサイコロンライノソルジャーに至っては、さらにまあブーストかかってるんでね。その結果、バケロわからんことになってますよ。あ、終わるよ。火星の衝撃、サイクロン。サイコロンといえば、サイクロン、ドン、上。なーにこれ。いやー。まあ、モンバトではね、あれなんですけど、序盤のモンスターたちとさ、まあ、中盤、後半あたりに出てくるモンスターというか、突撃するのよ。まあ、サイコロンは序盤な方だけどさ、ライノソルジャーとかズシオマとか、まあ、後半に出てくるやつだじゃん。モンスター格差注文教えられますよ。モンバトはモンスター格差じゃないで、いつか言ってただろ。さあ、行くか、かまいたち。1です、それ！はい。あ？1で419出る普通。1で419とか意味わかんないダメージ出てんだけど。1で419。いくらなんでも出すぎじゃないの。まあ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 。とにかくこの火力がね、魅力なんですよ。おっと！嫌ってね。いやでもまあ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 。頭上までかな。称号で上がってるだけだから、そこまで高くない。頭上丸はモンマス長を活かしてるんで、ライノソルジャーたちほどね、高くは、ライアン？メラミとかは、こいつらもうね、見えてわかると思うんですけど、メラミとかでね、焼却処分されます。はい。なので、敵にね、ラプソーンとかなんたら出てきたらもうね、焼却処分行きです。あ背景的にちょっと嫌な予感はするけど、続きますよ、この動画。続くぜ、この動画。バルボ？バルボですね、普通に。まあ、ジゴスマークぐらいしか怖いもんないんで。打撃に関しては大丈夫ですから。まあ、こっちとはね、そこら辺の脳筋のね、ギガンテスやボストール、まあ、僕はあんま使わないタイプですよね。そっちだと違ってね、打撃耐性とかちゃんとね、耐性持ちのものもありますからね。まあ、
防御面は平均的っていうだけで、まあ、高いわけじゃないですよ。まあ低いやつらよりはマシっていう話ですかね。おい、334、なんでや、なんでや、阪神関係ないよ。ここよくですね、サバもこれで、ね、頭章丸だね、基本。打撃体制が唯一ないのは頭章丸です。なんでこういうことになります。まあ、サイコロちゃんはね、このかまいたちがね、1か3か6、そして1つ目のかまいたち。6が確かね、一番出づらいはずだからね、1を出すのも珍しい話じゃないですね。はい。まあ、ただ、6出た時の破壊力はマジでやばいからね。ライアンはそして強い、ライアン強いよ。700出したぞ、あいつ。というわけでね、いつも通りね、とどめの一撃行こう、サオーさん。上から剣飛んできたらびっくりするよね、バルボロスもね。まあ、残りあれなんで、光の玉使って、おっと。光の玉使うけどさ、ちょっと早いんだよな。ちょっとね、先行入力が過ぎるぞ、バルボロス。いつかの先行入力が過ぎますよ。はい、カルトマ。まあ、でもね、正直、こいつら普通に火力高いからね。ちなみに、獣系相性って素早さが上がるって言いますけど、その恩恵はほとんど勘違いといていいでしょうね。なんでかって、そりゃ、だって素早さ上がるって言っても、パーセンテージで上がるんですよ。このいつらの獣相性っていうのは。パーセンテージで上がられても、もともとのこいつの翼いくつだよって話ですからね。かまいたちを作り出す、今6グルーかー、いやなんだよ、それは730。モンスター言っていいや、出していいダメージじゃねえぞ、お前。いや、力試ししに来なくていいんだよ。あ、ずしおまのお前、キプレイじゃん、よく見たら。過去の動画でか、お前見たことあるよ、キプレイだよね。ズシオマルマジでキプレイじゃないの、ダークドラムに関しては。しかも白目だしね。今回先輩いますよ、ちょっと。ダークドラム討伐の先輩であるズシオマル先輩がいますんでね。ドリアムなんざね、白目なんで、ほう盛り去ってやりますよ。まあね、ドリアムに関してはまあサイコロちゃんも、ズシオマルも一応経験者か。ライノソルジャーかな、ギガデインで飛んでく気配しかせえへんけど。さあ、早いね。まあ、さすがに素早さこっちは遅すぎるってか、おたけびから入る。よくない流れ。頭章丸が止まる。やばい。先駆者が。おし。さあ、かまいたちでどん、打点取ってけ。よし、3なら、まあでしょ。平均って、あ、いい。打撃が通らないから、まあ、このあたり出せれば大丈夫だ。さあ、いけ、ライアン。いけ、最男とかさ、ライアン。ちょっと頑張って。いくら火力が高くても当てなきゃ意味ないからね、君たち。よいしょー。あー、まあ、雷神派でもな。でも雷神派もそんな通らないんだよな。打撃通らんって言っても雷神派する必要もないんで。で、怖いのはね、ここから攻撃をするんですけど、ドリアムが。3。あー、まあ。いや、ちょっとさっきみたいな会心出したらもう一気に勝てるよ。バルボロスとかさ、2戦目で全部やりすぎたんじゃねえかな。うわー、やばい、剣技やばいよ。うわー、サイコロの打撃体制本当にあんの、ギリギリあるだけだな。頭章丸とサイコロのさ、打撃体制あるないや、違うはずなのにあんま変わんねえんだよな、ダメージ。全然変わんねえ、どういうことこれ。さあ。まあ。このターンに、ギガデイン、いや、グランド、ギガデイン、グランド、どっちもやばいな。うん。さあ、カメたち !3! アベレージヒッター、いやー、まあでも、しっかり当てれば、ボーダーはいけるかな。あー、ひでえな、おい。大丈夫かな、ギガデインとか。え、大丈夫これ。死なないよね。頭章丸いけどね。いえ、危ねえ。これね、難しいね。次のターンって、凍てつく波動か、おたけびです。おたけびで死にますよ、このライン。なので、これ使いましょう。天使の歌はさすがにちょっとね、悪手な気がするんだよね。一応、賢者の石でさ、仮に高校凍てつくが来ても大丈夫なように。おたけび死ぬことはこれでないからね。お、先に動いた。切手波。おーし。おたけびで止まるの負けすぎちゃったから、これはありがたいんじゃないか。これ3体ともちゃんと当てたら勝てます。さすがにね、白目ドレアムなんでね、ちょっとサクッとやってほしいところ。
頼む先駆者たち、雷神よこ稲妻の力が届く。まあまあでもしっかり当てれば、次はこれ当てればもうねとどめないてなんでね、サクッといきましょう。ヘビーアックス、よいしょ、いやいや、よくやった。あとはサイコロちゃんがダメ押しよ。サイクロン、まあ普通に勝ったね、普通にダークの闇はその命もらい受けるイオグランデタクトレ死ぬほど見たわ。タクトレね、デスタムーアがドレアムにボコボコにする逆のパターンいっぱい見たわよう見た光景や。本来逆であるはずなのにな、味方になるとドレアム、いや味方になっても強いんだけどな、それ以上に敵のタクトのドレアムが、ドレアムじゃない、デスタムーアが強すぎたんだ。脳筋に対するはブレインということで、強い魔法使い呼んできたぜ強いんだよな、いや強い魔法使い呼んできたぜじゃなくて、強いんだよその魔法使い、おかしいでしょ、なんだなんだなんだともうメンツ見てやばいなと思った方間違っていませんよ、決してあのこのジャミ魔法使い、リッチわかりますよね、これもまあ有名なチームで、しかもね、僕の言ってたさっき Wi-Fi の大会で見たチーム同士が戦っておりますが、このチーム2ピーチも今回はしないんですけど、全員呪文を打つことができるじゃないですか。ただそれに合わせてマジックバリアした時でも、ロデオクラッシュ、マジカルメイスのフールブレイクとか打撃に切り替えることもできるんですよね。なんで正直このパーティー動画で紹介するつもりですけど、まさかのこっちが先に出てしまった。シャドルゴー、わーでも意外と大丈夫だな。ずしおもり硬っ、ここに対してこんな硬いのね、賢さ低いのに。さあメラミア、これはまずいよ。ずしおまる注意報とやっぱりやっぱ呪文付けにされちゃうのが。さあナイトウィッチのドルマもね、誰に行くんだてか、誰に行くんだ、誰に行っても打点は取れそうだけど、ずしおまるなんだ。やっぱずしおまる呪文にお前ボコボコされんな。せいけ、スローイングス、ライアンいけいけ、ライアン勝った。いやさりげにさ、今ね、出してたんだけどね、かまいたちの6、ジャミに。すごいダメージ出たね、だから。だから、それで今打点すごい取ってたから、さっきみたいに回収の打点は普通にあるかもしんない。どっちもね、強いパーティーなんですよ。で、魔法使いがよう避けること。とにかく魔法使いが避けます。かまいたちの打点がすごい、重要になってくるぜ !3! ジャミがね、通るね、風。かまいたちって風単体の攻撃なんで、ギズモとかにも通りやすいんですよね。さあ、いけ、ライアン、いけ、ライアン、うわーいや、確かに出てるっちゃ出てるよ。うん、出てるっちゃ出てる。まあ、だからこのね、魔法使いチームってマジバに弱いかと思えば、それを読んでね、ロデオクラッシュがナイトメアソードも十分な火力を持ってるんで、SP の読み合いがね、すごい難しいんですよ。なんで今回はちょっとごめん、SP なしであります。はい。それやっちゃうとね、もう本当にね、一人最初に、フールブレイクこれっすよ、やっぱ。会心が出てしまうことと、こっち賢さ低いし、避ける連中じゃないんですよね、フールブレイク。なんで回避判定がほぼほぼ発生しないんですよ。いや、このターンに終わるまであるな。素晴らしい勝負。逆転の一矢あるかもしれません。まあ、まずね、メラミを撃たれて、ズシオマルがね、400ぐらい打点を持ってかれます。いや、呪文はやっぱ、モンバト強いからな。やめて、あ魔法使いが動いた瞬間、すべてが終わります。おっと、まだだ。ここから行きます。サミラリ剣。行くぜー。よう避けるな、あいつ。マジでピロール。3回ぐらい受けてんじゃねえか、あいつ。お、やばあれあれやっぱりさ、強キャラ詰めたチームってさ、強いんだね。思い知ったわ。